日ごとの糧、2026年3月3日、イスラエルの人々は主に助けを求めて叫んだ。私たちはあなたに罪を犯しました。私たちの神を捨て、バールに仕えました。詩式10章10節。悔い改めよ、天の国は近づいたと言った。マタイによる福音書3章2節。私たちが自分の生活を振り返って神様に対して反抗的で神様の心を無視して生きてきたという自覚があったら、それによって生まれる在籍感とか呵責というのは心の中にどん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 大きくなっていきますね。忘れようと思ってもそれはできないし、忘れようとすればするほど、無視しようとすればするほど思い出してしまうというもんなんですよね。で、聖書は、そしてイエス様は悔い改めを進めているんですね。悔い改めというのは方向転換のことですね。それまで無視していた神様の言葉に対する意識を方向転換させて、神様の言葉に耳を傾け、そこに語られている内容をじっくり考えたり、感じ取ったりする、そういう時間を持つことですね。そして心の中で、これちょっとまずいんだよなと思ってることがあったら、そういう行動に関してイエス様の力を借りて、その行動をやめるというか、脱却するというか、そういうことが必要ですよね。旧約聖書の今朝の詩式の罪というのは、神を捨てバールに仕えるという、異教の神を礼拝するという、大変明確な、なんていうか、神様に対する反抗心のようなものがあったですね。悔い改めるという作業は、それに気づいて、そこから離れることですけれども、私たちの生活の中に、そういう態度っていうのはないでしょうかね。悔い改めが進められているんですよね。今日も良い一日になりますように。